にちは。今日の動画は雑談をしながらメイクをしたいと思います。でね、ちょっと部屋着なんですけど、このまんまメイクをしていきたいと思います。はい、まず始めていきますね。今日ね、ちょっとマット系のメイクのリクエストがあったから、全部マットにしようかな今日はって思ってる。ファンデがちょっと暗めだから、このマイコハンのベースを塗っていきますね、お顔に。昨日ね、インスタライブを超久しぶりにやったんだけど、勉強のやる気を出す時にどうしてますかっていう質問がね、一個来たから、それに私答えたのが、なんか私親のこと考えるって答えたんですよ。あ、めっちゃ白くなりそう。大学に行かせてくれてるから、そのことを思い出したら、ここでサボったらマジ自分クズだなって思いながらやってるって、特に最近はって言ったんだけど、今もやることいっぱいあるからさ、学校のこととかでやっぱやる気ない時もあるから、それを思い出してたんだけどね。今日何の話しよう。私の家族の話してもします？うちのママとパパは多分みんな YouTube では一回も見たことなくて、ちょっとスポンジ濡らしてくの忘れちゃった。ちょっと待ってください。イランニのコンシールパーフェクト 2-in-1 ファンデーションコンシーラーの色がね、03番ライトベージュを塗っていきます。スポンジでそのまま伸ばしていきます。このスポンジは韓国で買ったやつ、超早く伸ばせる。え、仲いいですかとかたまに聞かれるんだけど、仲いいと思うな結構。ザセムのリップコンシーラー 1.75 番と2番を使ってて、2番はこういう鼻周りとかに使って、 1.75 をクマを隠すために使います。喧嘩ももちろんするけど、パパとかママのね、性格をね、説明していくと、似てるとこもあるし全然違うとこもあるんだけど、せっかくなのでみんなに私の家族の紹介をしたいと思います。うちのパパはママと10個年が離れているのね。もうおじさんなんだけど、なんか私昔からパパっ子で、パパとはすごい仲がいいんだけど、なんかうちのパパはすごく恥ずかしがり屋だから、あんまりなんか表現しないんですよ。たまにすごい面白いこと言ったりするのね。私普通にパパにキモとか言えるから、なんか怒られるかなとか思うじゃん、親に向かってそのままに。でもうちのパパはなんか絡んでくれてるのがなんか嬉しくて、めっちゃ笑ったりするのね。そうやってカバー力めっちゃいいでしょこれ。シャネルのこのもうほとんどないやつを使います。なんかパパはなんか本人に褒めてこないの。だから私になんか頑張ったねとか、私あんま頑張ったねとか言われた覚えが全然なくって、なんか外で褒めてたりするんですよ。なんか友達とかに、なんか私がこれやってるとか、あれできてるとか、なんかそういうの言ってたり、あとなんかパパは私になんかあんま動画見たよとか、うちのパパもママも私の動画全部見てるんだけど、パパは私の動画見たとか言ってこないのね。全然一人でずっと何回も一人でなんか家で見てたりするので、それをママから聞いたりするんだけど、なんか車の中とかでも見てたり、ママが教えてくれたりするのね。なんか隠れてそういうことしてるの、うちのパパは。食べちゃう。フィリピン行ったりするのも、ちっちゃい時、赤ちゃんの時とかはみんなで行ったりしてたけど、その私が小学生とかに上がってから全員で行ったことが一回もないのね。いつもパパはお留守番、3人でいて、いつもパパはお留守番だったから、あんまりそういうどっかに出かけることがなくて、でもいつも送り迎えとかしてくれてたし、でも東京に来てもっと仲良くなった気がする。なんか送り迎えとかしても、なんか私あんまりパパにありがとうとかが言えなくて、車出る時にじゃあねとかバイバイしか言わなくて、いつもありがとうって思ってるんだけど全然なかなか言えなくて、パパもすごい、パパシャイだからあんまそういうの言ってこないんですよね。でも私がパパが iPhone に変えた時に、パパにスタンプのプレゼントしたの、お父さんスタンプの、うさちゃんの可愛いやつをプレゼントしたら、なんか私には何も言ってこなかったんだけど、ママにすごいなんか嬉しがってたってママから聞いたりとか、そういう人なんです、うちのパパは。次、眉毛に移ります。眉毛はいつも通りだから、メイベリンのファッションブローの自然な茶色で前尻を描いて、で、ケイトの前マスカラ、明るいライトブラウンにをやります。うちのママの性格はとにかく明るいのね。17歳で日本に来てるんだけど、それからずっと日本にいるから、
日本語がペラペラだし、和食もめっちゃ上手に作るし、ママは本当にご飯作るのが上手で、一人暮らししても食べ物送ってくれたり最初したんだけど、昔はめちゃめちゃ厳しくて、うちのママ日が暗くなってくると鬼電かかってくるみたいな感じだったし、でも留学行ってからは割と緩くなって結構外で遊ばしてくれたりもするようになったんだけど、うちのママって相談とかされやすくて、いつもいつも電話が鳴り止まないぐらいに本当に毎日誰かから電話かかってきてて、この相談がとかあの相談が、ママに隠し事とか全然できなくて、隠そうと思ってもなんかすぐバレたりして、どうやってバレてるのかも全然わかんないんだけど、うちのママは全部わかっちゃうから何もごまかせなくて、全然メイクできないじゃん。学校とかで大変なこととかもあるし、嫌なこととかいっぱいあるんだけど、なんかでも私は言葉も通じるし、あ、きついなって思うことあるんだけど、でもママのこと考えたら、なんかママは17で日本来て、そっからなんか何も知らないとこからここまでやってって考えると、なんかそんな甘ったれたこと言えないなって思って、ママは寝る前と朝必ずお祈りをして、あの一日を始めて一日を終えるんだけど、なんかママのことすごい大切にしてるつもりでも、電話とかかけてるつもりでも、でもママからしたら、そのママが家族のことを考える時間と、じゃあ私が、あ、ママに電話しようかなって思う時間って、なんか差がありすぎるじゃん。うちのママは朝起きても家族のこと祈って、でご飯作りながらとかもいつもずっと24時間さ家族のこと考えてるのにさ、私たちがじゃあママのために使おうって思う時間ってさ、まあ、若いからっていうのもあるけどさ、やっぱ少ないじゃん。全然さ同じぐらいの時間じゃないじゃん。だからもっと増やさなきゃなって思うけど、ちゃんと毎日生きてるよっていうのをちゃんと伝えないとさ、心配するじゃん、うちの親も。目に映る、ちょっと目がどんどん赤くなってるけど、目はラブコントアゾール今日も使います。マットだから超簡単なんだけど、これをまずのせて、さらにこれを外側にのせて、中心にこのマットな白っぽい色、これをのせます。はぁ、てな感じでちょっとやっていくね。お姉ちゃんと私は性格全然違うんですよ。お姉ちゃんの方がはっきりしてて、私の方があんま物言わないっていうか、どっちがいいとかどっちが悪いはないと思うんだけど、性格だからすぐ怒るし、お姉ちゃんは厳しいんですよ私に。すごく幼稚園から大学まで全部お姉ちゃんと一緒のとこなんだけど、高校の時とか特にだけど、真子先輩の妹だよねみたいな、すっごい言われるの。私お姉ちゃん人気だったんだなと思って、なんか後輩たちから、兄弟って結構さ、どっちかの方が何かに優れてるとさ嫌だとかあるじゃん。うちらはそういうのがあんまなくて、あの英語はお姉ちゃんの方ができるとか、お姉ちゃんの方が料理もできるけど、でも私の方がメイクできるとか、お互いそれ分かってるから、あんまそういうので喧嘩とかしたことなくて、お姉ちゃんは本当に厳しくて私に、でもいつも守ってくれるのね、お姉ちゃんは私のこと。なんか私がいつもバカだから、本当になんか頭悪いことして怒らしちゃったりするんだけど、いつも文句言いながらでも聞いてくれるし、まあ、本当はめっちゃ寂しがり屋だし、本当はめっちゃ泣き虫なんだけど、留学の時とかも。今はお母さんになってちょっと強くなったとは思うけど、なんかお姉ちゃんがいっぱいいろいろ教えてくれたから、私学校でもうまくやってると思うし、お姉ちゃんはよく、私がこういうことでこういう風に失敗したんだから、そういう風にはならないようにってそうやって教えてくれたからだし、お姉ちゃんは反抗期があってよくパパともママとも喧嘩してたけど、確かに私はそれを見て、あ、パパとママと喧嘩してる、ママとパパかわいそうと思って、多分だから私は反抗期なかったのかなとも思う。
そう、交換税してほしい。ラブロンザちょっと足します。留学行く時に私が、姉ちゃんがメールをくれて、そこにアドバイスがいっぱい載ってたね。でいっぱい載ってて、濃い色足します。これ留学から帰ってきた時に、お姉ちゃんは東京にその時住んでたから、東京にもう帰ってるっていう風だったのね。セントレア着いて、で到着のとこで行ったら、お姉ちゃんいて、ちママたちと、でなんか、おかえりとか言って、頑張ったねっつって、なんか私何も泣いてないのに、お姉ちゃんが泣き出して、なんかほんとそういう人なんですよ、お姉ちゃんって。私のめちゃめちゃ心配してるの、私のこと。いつも結婚できてよかった。で忘れちゃいけないのが、うちの犬ね、チキータチキータは、あの私が飼ってるチワワなんだけど、小学5年生の時で、で私がずっとチワワ欲しい、チワワ欲しいって言ってて、でずっとダメダメって言われてたんだけど、なんかブリーダーですっごい可愛くて、私のこと見てて撮ったのね。最初はめっちゃ私と一緒に寝てたりしてたんだけど、ここにさっきの明るい色入れます。私とすっごい仲が良かったのに、だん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 ママにばっかり懐くようになって、誰が飼ったと思ってるのってぐらい私のこと嫌いになって、本当にめちゃめちゃ可愛いんですよ。本当12歳だからさ、何かあったらどうしようかっていつも考えるとね、涙が出そうになってしまう。あんまり悪いね、チキータに関してはあんまり悪いことは考えたくないから、考えないようにしてるけど、後悔しないようにもっと会いに行かなきゃなってすごい思います。最近いつもママがフィリピン行ったりしてさ、お留守番とかしなきゃいけなくて、ずっと静かに待ってる。めっちゃかわいそう。アイライナー、これペンシルの茶色のやつです。軽く引きます。黒のアイライナーをちょっと足しました。はみ出さない感じで細く。ブロンザーはフーラブロンザーです。一人で住むようになってからの方が家族のことを考えるのが増えました。なんか会いたいっていうか、会えるし、別に普通にね、行こうと思えば全然行ける距離だし、別にじゃあめっちゃ寂しいのかって言われたら、別にすごいなんか死ぬほど寂しいとかそういうのじゃないし、ご飯食べたいなとか思うけど、なんかそういうのじゃなくて、なんかどんだけ私愛されてるのかなって思うと、自分で使いたいお金だってあるのに、それを全て子供たちに使って、私のいないところで私の心配をして、どうやって過ごしたら私はいつまでも自分の娘でいれるのかなって思うと、ママはいつもこれだって言ってくれるけど、本当にそうって思われるようにできてるのかなとか思うし、マスカラ塗ります。ビューラーして、22歳だけど、今パパやママやお姉ちゃんがいなかったら私できないことなんていくらだってあるし、むしろ生活できないし、みんなからすごい、まさこちゃん憧れですとか、まさこちゃんになりたいとかも言われるし、なんかまさこちゃんなんでそんなポジティブなのとかも言われるけど、なんか全部そういう風になったのは結構家族のおかげで、うちのママはすごい人から相談を受けるし、すごい人に優しいから、そういうママ見習って、私もみんなの話ちゃんと聞こうって思うし、友達が困ってたら助けたいなって思うし、ママを見ててすごい、ママの周りには人がいっぱいいるから、だから私もそういう風になりたいなって思って、そうやって心がけてるし、パパが勉強しろ勉強しろって厳しく言ってくれたから、昔から、特に中学生の時なんて、もうお前勉強してんのかってめっちゃ言われてたから、パパがそうやって言ってくれたから、私は今東京に出てきて大学通えてると思うし、ニックスのハイデフィニッションブラッシュのアンバーを使います。お姉ちゃんがもっと自信持ってやってみなさいよとか言ってくれたから、YouTube だってできてるし、私の動画にもアイデアとかいっぱい出してくれて、でチキータがいるから家族はつながってると思うんですよ。うちの家族やっぱ喧嘩も多いから、普通に喧嘩してめちゃくちゃなんか
厳しいって時でもなんかチキータがなんかクンクン言いながらクンクン言いながらなんかその辺を歩いてるとみんななんかチキータがもうかわいそうだからとか言って結果やめるし、チキータが来てからみんなもっと家にいるのが楽しい楽しくなったから、犬のおかげでうちの家族にやってきてるって今日は久しぶりにキャンメイクの極太マスカラを使います。家族の話しかできてない、もっと違う話したかったのに。ツイック東京ベルベットテディ2色使いします。ツイック塗ってから上からベルベットテディ重ねる。なんかみんなの中で全然わかんないって思う時も人もいると思うし、全然それも普通だと思うの。私も絶対今一緒に住んでたら何も分かってなかったと思うし、うざって思うこともいっぱいあると思うし、でもいつか就職とかして一人暮らししたり家を出る時にみんな絶対分かると思うから、今は別に私の話を聞いて毎日感謝しなさいとか言ってるとかじゃなくて、全然私も言えないし、近くにいたら今のままでいいと思うし普通に。でも私は離れてこうやって気づいたって感じです。から何かあったらお姉ちゃんだったらどうするかなって考えたり、ママだったら何て言うかなって考えたり、最近はそうやって考えながらばっかり生活してます。末っ子だからすっごい今までずっと生まれて育ってきて、いっぱい頼って育ってきて、やっぱそれがまだ抜けてなくて、私全然一人で全然生活できてるし、今も生活できてるし、別に両立とかもできてるんだけど、甘えて育ってきたからやっぱりなんかまだそういうまだそういうとこがあって大変。やめよう考えるので、喋ってたらメイクが完成しました。ごめんなさい、全然今日なんか説明が上手にできなくて、こういうメイクになりました。全部マットでハイライトとかもしてないです。はい、こんな感じのメイクが出来上がりました。長いお話を聞いてくれてありがとうございました。次の動画もぜひぜひ見てください。チャンネル登録と SNS のフォローよかったらお願いします。バイ。